からやっぱりね、まず読めるのが大事かな。英単語はどのように覚えるといいと思いますか？カタカナでルビーを書くのがいいのか、ローマ字を教えてから英語で書いて単語を覚えさせた方がいいのでしょうか？これは小学生の話ですかね。まあね、私はね、ローマ字はね必須だと思います。もうだからさっさと覚えたらいいと思いますよ。ローマ字なんか簡単なんだから。ローマ字はもう必須ですね、英語やるのはね。ローマ字覚えて、そしてまあ私はね、カタカナでねルビ振っていいと思います。だってカタカナで振らなくたって、発音記号でやれたって、どうせそんなネイティブのように発音できないんだから、カタカナだって同じでしょ。だからとりあえずカタカナでやったらいいと思いますよ。でそれでね、まあ、自分では言えないけど聞いたらわかるっていうレベルにしとけばね、まあ、本当に英語が必要になった時にね、もうなんとかするでしょ自分で。だからそれで覚えて、英単語もね、なんかまあ名詞とかね覚えやすいんでね、とりあえず、まあ、英単語って漢字と一緒で、単語見てすぐ一応読めないと、正しい、まあ、一応発音とかカタカナ英語でいいんですけど、読めないと、すぐ読めない単語って意味が出ないんですよ。だからやっぱりね、まず読めるのが大事かな。だって漢字だって読めないのに書けないでしょ。だから文字ってそうなんですよ。だから読めなきゃ書けないんですよね。書く方に移行できないんで、英語は見たら読めるって、発音できるっていう。でそれはカタカナでも十分。そしたら次書けるっていう。で書けたらまあ意味が言えるみたいな。でまあ意味が言えて書けるっていうね。まあ、そこら辺がだからまあ単語のね順序としては、英単語は意味をすぐ、だから今日本人がやりがちなのね、英単語を見て発音して意味が言えてなんか、書けるで発音、英単語を見て読めて意味が言えて書けるまでにするとね、もうねめちゃめちゃ単語時間かかるんですよ。もうあれはだから効率悪いなと私は思ってて、まあ、とりあえず英語を読めたらよくないって思ってたんですね。読めない単語は意味がわからないんだから、だから書けなくてもいいでしょとりあえずっていうことで、私子供たちには、まあ、子供たちは自分勝手やってましたけど、まあ、私はなんか考えるには英単語はとにかく単語集あるでしょ、あれはとりあえず読める、ずっと読む、なんとか読める、全部読めないの詰まったのもそれだけ練習、読むの練習するっていうのが大体一冊できたらね、今度ねまた最初からその単語をカタカナ英語でいいので、読めて意味が言える、それ意味はね1個だけ、なんか意味いっぱい書いてるじゃないですか単語、あんなにいっぱい覚えられないですよ、そんな全然知らないんだから。だから読めて意味が言えるのを一冊全部何回も繰り返したら言えるっていう。でそうなったら今度その読めて意味が言えてちょっと書ける、読めて意味が言えてちょっと書ける、英単語もね慣れたらね大体こう法則がわかるので、まあ、書くのはそんな苦労しないんですよ。だからね、まあ、そこら辺ですかね、そんな風にして覚えるしかないかな。一冊をだから何回もそういう繰り返すっていうことですよね。なんかまあね、よくあるのは英単語帳を買ってくるでしょ、英単語帳買ってきてなんか最初から順番きちっとやるけど、あんなのだんだんなんか真ん中ぐらいでもう挫折するんですよね。だから、ね、真ん中からやるんですよ、真ん中からやって後ろまでやって、でまた最初から戻るっていうね。1から100まであったら51から100までやって、戻って1から50までやっていう、そうするとすごい気が楽だから、そこら辺がやり方が大事かなっていう。まあ小学生の場合は単語は700ぐらいでいいので、700の単語を英語を見て意味が読めて意味が言えるっていうことが大事かな。でそれに並行してローマ字をやってほしいなって思います。